台風が来たらトイレの水が逆流。大切な人の命を守る雑学。台風や豪雨の時、1階のトイレや風呂場、洗濯機の排水口から水が噴き出すことがある。原因は下水道の水位が急上昇し逆流すること。特に浸水が激しい地域では2階でも逆流することがある。この現象を防ぐためにはビニール袋に水を入れた簡易水嚢が有効。簡易水嚢を排水口やトイレに設置することで逆流を抑え、被害を最小限に抑えられる。いざという時の備えとして簡易水嚢を用意しておこう。これで突然の逆流にも冷静に対処できる。